こんにちは。こんにちは。今回はサクッと願うとサクッと叶うです。これ私も聞いてみたかったんですよね。奇遇ですね。はい。潜在意識はそう思うからそうなる。これを恋愛に当てはめると、彼とラブラブと思うから彼とラブラブになる。もうとっても単純な仕組みだって褒め連ではお伝えしてますよね。はい。で、彼とラブラブという思いを決めることが大切だよって言ってますよね。はい。彼とラブラブなど、どうにうまくいってる自分だったら、彼とどうしたいのか、どうありたいのかっていうのを考えて、思いを設定したら、あとは好きなことでもしていてねってお話をよくしています。そういう話もしますね。はい。基本は思いを決めるだけ。決めた後は好きなことでもしていってね。このあたりがサクッと願うとサクッと叶うっていうことに関係するような気がするんですけど。関係してますね。っていうかイルルさん、実際サクッと願ってサクッと叶ったことっていっぱいないですか？それはあるんだよね。たくさんありますよね。例えば食べ物とか多いですよね。これ食べたいなって思うと、それを誰かからいただいたり、食べに行くことになったり、何かしらの形でサクッと手に入るっていうのは経験ありますよね。はいはい。めぐるも本当にそういうのは多くて、京都のあのコーヒー屋のコーヒー飲みたいなみたいな思ったら、近所のデパートに期間限定で出店されてて買えたとかさ、でもこれ別にイルルやめぐるだけじゃなくて、誰でもたくさんあるはずなんですね。気づいているか気づいていないかは別にして。そうですよね。ありますよね。視聴者さんからも、例えばこれ食べたいなと思ったら会社に行ったら上司からお土産でもらったとか、そういう話は今まで何度も聞いてます。そうそう。で、これの共通点ってふっと思ったらあっという間に手に入るところなんですよ。はい、そうですね。で、この話をすると、いやいやそれは物だからでしょ、物ぐらいなら簡単に手に入るでしょ、私が手に入れたいのは彼なのってなる人がいるんですけど、いやいやだからそのスタンスをやめようよってことなんですね。でも物と人は一緒じゃないみたいな気持ちになるのもわかりますね。でもさ、コーヒーっていうのはあのお店のコーヒー飲みたいなって願望が湧いてきても、そのままほったらかしにすると、その店に行くのか、その店のコーヒー豆が手に入るのか、手段はともかく、いつの間にか飲んでるってことが大いにあるじゃないですか。でね、彼のことも本来はですよ、彼と復縁したいなって願望が湧いてきたら、そのままほったらかしにしときゃ、どういうプロセスを踏むかはともかく、いつの間にか復縁してるんですよ。そういうものだから。確かにね。でもさ、めぐるはいつもとうにうまくいってる自分として彼とラブラブなどの思いを設定してねって言ってますよね。とうにうまくいってたら復縁したいなは思いにならないよね。そうなんだけどね、その話も順にしますけど、コーヒーと同程度と考えられるのであればですよ、コーヒー飲みたいな以上、復縁したいな以上で、いいぐらいなわけなんですよ。確かにね。で、もし家にコーヒーがなかったらどうします？コーヒー屋に買いに行くか、夜だったら紅茶で代用して翌日買いに行ったりするだろうね。ほら、そんな感じでしょ。だからさ、コーヒーがもしさ自分の目の前になくても、渇望感だらけになって大騒ぎはしないよね。そんな激しい渇望感はないよね。ないでしょ。で、どうしてコーヒーがないの？コーヒーがないなんてもう終わりだよね。コーヒーがないなんてもう無理だよ、とはならないよね。なるわけないよね。でしょ。でもそのなるわけないっていうのが大事で、なるわけないってことは、必ず手に入るって分かってるからだよね。そうだね。そうか。
いや恋愛はそうならないよね。どうして復縁できないの？復縁なんてできないよね。もう終わりだよね。復縁なんて無理だよとかさ、平気でそうなるよね。コーヒーと比べると一目瞭然だね。どうしてコーヒーがないの？コーヒーがないなんてもう終わりだよね。コーヒーがないなんてもう無理だよって、まあこれって簡単に復縁できるって思ってないってことだよね。そうだよね、コーヒーと比べたらね、そこなんですよ。だけど別に簡単にうまくいっちゃったっていいんですね。っていうか簡単にうまくいってくださいよと。食べ物感覚で、これ欲しいな、あ、コーヒー手に入っちゃった、あ、彼とうまくいっちゃった、こういう感覚でいようって意識するのはすごく大事だと思うんですよ。そうだね。だって本当にサクッと願うことほどサクッと叶うんだもんね。そうなんですよ。でこれってさ、よくそのさっきもちょっと言いましたけど、何々したいっていう願望の形のままにしておかない方がいいみたいな言い方されるじゃないですか。で実際褒めれんでもそういう話はしてますし、そう思ってるんですね。だけどね、コーヒーの場合だけど、コーヒー飲みたいなって、何々したいって願望だけど、前提に飲むことができるがあるんですよ。今目の前にないのに、100% 飲めることが分かってるんです、コーヒーは。だからそういう場合は何々したいっていう言い方だろうが何だろうがどんな言い方だろうが実現しちゃうんですよ。だって飲むことができるって大前提があるから。なるほどね。確かに何々したいっていう言い方は今は何々していない、今はそれがないって、うまくいってないっていう立場になりがちだけど、コーヒーで考えたらどうせ飲めるって確信してるんだから、どんな願い方だろうが叶うってことになりますね。そうなんです。だけど恋愛をそこまでハードル低くはできない人が多いと思うんですね。なぜなら凄まじいエゴが出まくるからです。はい、そうだよね。彼と復縁したいって思っていても、現実の彼が冷たかったり、音信不通になったり、そういう現実にぶち当たると途端に復縁なんてできるわけないじゃんってエゴが絶対出るからね。そうそう。だから恋愛はエゴがかなりたくさん出やすくて、しかも強烈なんで、なので彼とラブラブみたいなありたい姿を思いとして設定しておくのが有効だと思ってるんですね。で思いが復縁したいで、仮にね 100% 復縁できればそんなの余裕ってコーヒーのように確信してる人はいいんですけど、そうじゃないケースが圧倒的に多いんですね。そうですね。そうなるとどうしてもまだうまくいっていないっていう意識を強化して、復縁したいのにできないばかりフォーカスする可能性が高いじゃないですか。そうですね。だからできれば当にうまくいっている自分だったら彼とどうしているかなっていう視点で思いを決めてくださいねって言ってるんです。はい、そうだね。で、うまくいってる2人を思いとして設定したら、あとは好きにしてくださいねって言ってるのは、もううまくいってる意識で思いを設定したんだから、うまくいくことが確定してるんだから、もうあれこれを気に病む必要もなくなる。だから日々楽しく生活してればいいよっていう話なんですよね。そうです。思いを設定した時点でサクッと叶うゾーンに突入した、もうその世界線で生きてる、でそれはコーヒーで言えば 100% 飲めるのと同様、100% 彼とうまくいっている世界なんだから、わざわざうまくいってない現状の方をあれこれ見に行ったり探したりする必要はないんですね。そんなことより普通に楽しく暮らそうよ、でそれが一番結果としてサクッと叶うってことじゃないのって思ってるってことです。はい、本当だね。結局は思いを決めた以上っていつもの話ですけど、でもこれこそがサクッと願ってサクッと叶うっていうのと同じ感覚だってことになりますね。そうです。
はい、皆さんもサクッと願ってサクッと実現だらけの毎日にしていきましょうというわけで、今回はこの辺でご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録やいいねもお願いします。お願いします。